ご視聴ありがとうございます。リラックヤの花澤です。この度チャンネル登録者様が7000人突破いたしました。ありがとうございます。記念で赤髪とナース服を着てみました。はいそんなことはいいとして、今日のボケになる方モデルさんはこちらです。お名前とかご紹介お願いします。黒木あゆみです。はい、はい、おいくつですか？34です。今日はどちらがおつらいですか？基本、はい、結構こう肩と、はい、腰、はい、となんかこう、はい、骨盤っていうんですか、はいはいはい、がちょっと弱いので、はいはいはい、結構肩からなのか腰からなのか全体的にこう後ろが結構辛いんですよね。はいはいはい、はいはいはい、どんなことをしてる時に特に辛いですか？いや結構、はい、なんか座ってていいのか立ってていいのか分からないぐらい常になんかこう、はい、背中にこう、はい、ギューンってこう、はい、なんか硬いというか硬い感じ、が常にあるので、はい、なんかある特定の時っていうのはあんまりなくて、あんまり変わらない感じでいつも気になる。そうなんですよ。なんか慢性的って、よく皆さんに言われるんですけど、だからなんかこうずっとこうなんですかね、すっきりしないというか、でそこからなんか頭痛が来たりとか、なんかするので。頭痛はどの辺が痛いですか？となんかこうこの辺、この、はい、なんですかね、首 の, この裏から、はいはい、後頭部のあたりですかね。そうですね、後頭部から、はいはい、たまにこうひどくなってくるとこ、はい、この辺がこめかみの方まで、ガンガン来たりとか、はい、ガンガンする、はい、それが偏頭痛なのかどうなのかなと思いつつも、はい、多分そうなってくると肩が痛いので、ああ、はい、多分肩から来てるのかなって。ああ、なるほど、うん、なるほど、はい。今撮った写真ですね、はい、ま、あの足も割とまっすぐですし、ただ横向きで見るとちょっとこう反り腰、反り腰、そうなんですよね。そうなんですね、こうお尻が、えちゃって お腹結構突き出してる感じですよね。多分、仕事でお尻を突き出した写真とかをよく撮るので癖がついちゃっ てこうなっちゃうんですよね、はい、振り向きとかの写真がすごく多いので、腰のくびれを強調するような感じでなったんですね。そうですね、あと正面でも思ったんですけど、なんか手がちょっと違いますよね。左の方が離れますね。あ、そうですね、右くっついてるけど、うん、左手が離れてる、離れてますよね。この時も本当だ、右手こうだったけど、うん、左手がなんかちょっとこんな少しね、うん、体から離れてますね、うん、っていう違いがありますね。まあ、ちょっと腰が痛くて反り腰へっていう、この辺は改善、はい、うん、まあ、反り腰になるのって骨盤前傾なんですよ、うんうんうん、それをちょっと後傾に、もう後傾にっていうか、まあ、後ろに持っていくっていう風にできるといいかなっていうことですね、はい、今日はよろしくお願いします、はい、よろしくお願いいたします、はい。